はい、おはようございます。2日目の朝です。今日はね、猪苗代湖の湖畔の、レイクサイドバンコーというところに、ね、来てます。ここ泊まったわけじゃないんですけど、まあ、後ろねホテルとレストランと、あと、お土産物売り場ですかね、そういうのがあります。ここ泊まったわけじゃないんですけど、駐車場でね、車中泊しました。で、猪苗代湖がもうすぐ見えますね。で、このレイクサイド観光は、まあ、昭和50年代っぽい雰囲気の、ホテルとか、レストランとかありますね。お土産物売り場とかあります。そしてね、ロビーの中からも猪苗代湖が見えるっていうね、まあ、素敵な場所でございます。日帰り入浴もできるみたいです。はい、とりあえずね、旅2日目になりますけども、昨日は国道の294号線を走破いたしました。会津若松市はね、砦から会津若松まで、走破いたしまして、その間にね、ドライブイン2件もありました。ドライブイン、大和かな、名前違うかもしれない。ドライブインは2件もありまして、1件はちょっと諸事情によりね、何もいただけなくて、猫がお店番してたのね、ちょっと撮影だけしましたけども、それと、もう一つは、どこだっけな、これも栃木県内の、取材拒否のドライブイン、激渋でしたね。500円のラーメンいただきました。まあそんな感じで、なんとか朝は猪苗代湖までたどり着いたんですけども、今日はこれから会津地方のねドライブインいくつか巡ってみたいと思います。でこの旅が今回ねどういう旅かっていうのをまだご説明してなかった。まあ昨日の動画でね、タイトルには書いてあったんですけど、実はですね本州一周の旅になります。東北から回って、まあレトロ自販機の稼働している店舗すべて回りつつ、そして昭和スポットとレトロ自販機、ドライブインか、昭和スポットとドライブインを巡っていきます。かなりね、自分の、人生の中でも最大の旅になるんじゃないかなと思ってるんで、ちょっとまあ楽しみですけども、とりあえず今日は2日目ということでね、一応予定では20日間ぐらいはかかるかなと思ってます。やっぱレトロ自販機回るだけでも結構かかるんで、それプラスまあ新たにね回りたいところとかいろいろ回っていくと、まあ、それぐらいはかかるんじゃないかなっていう、まあ、感じでございます。まあ、とりあえず今ね、日がだんだん出てきたんですけども、今8時45分ぐらいかな、午前、日が出てきたんですけども、明け方非常に寒いですね。昨日白川とあとこの猪苗代湖の湖畔でちょっとまあ休憩しつつ仮眠取ったりしたんですけど、今トレーナー着てますけど、トレーナー着ててもちょっと肌寒いぐらいで、まあ、寝袋でやっと車中泊をしてね、なんとかしのいだというところでございます。まあ、今日はそんな感じで、またね一日、旅をしたいと思うんですけども、どんどんね北に向かってまずは青森目指して、ルートも、今までなるべく通ったことないルート、国道4号とか13号とか7号とか、そういうのは結構通ってるんで、なるべくそれを通らないようにというと、こうね、なんていうの、東北に上に上がっていくっていうよりかはこうジグザグ、ね、東北を回っていく感じになるかなと思います。まあ、ちょっとね、まあ、行ったことないところ、通ったことない道をいっぱい通ると思うんでね、自分も楽しみで、まあ、気をつけてね安全運転で行きたいと思います。ありがとうございました。コッシーでした。